マイレージ TV をご覧の皆さん、こんにちは、井桁ひろえです。そうですね、本当あっという間だなっていう感じなんですけど、やっぱり有観客っていうのもあって、すごく人がたくさんいるのを感じて、熱を感じて、すごくパワーをもらいました。楽しかったです。これはエブリシさんの衣装なんですけど、この緑のチェックのコートがポイントになります。あとはインナーがちょっと肌見せというか、お腹がちらっと見えてるとか、ちょっとしたセクシーさもポイントかなと思います。今年は、毎年こう気になる色が変わるんですけど、今季はブルーにハマってるというか、ブルーが気になりまして、ブルーのカーディガンとか、あとはブルーのスウェットのセットアップとかを買いました。なので、そういう色物を使ってこの秋冬はファッション楽しみたいなと思ってます。やっぱり紅葉の秋ということで、毎年紅葉を見に行きたいんですけど、なかなかこうシーズン限られてるから行けずに終わってしまうことが多いので、今年は京都とかそういうところに紅葉を見に行けたらいいなって思ってます。1年はあっという間でしたね。でも本当に振り返ってみると、約50名ほどのゲストの方が1年に来てくださって、やっぱりそれぞれの方のお話にすごくいろんなヒントがあって、なんかこのいろんな人のいろんな話を聞くことで、1年間すごく自分も人間的にも考え方も成長できたんじゃないかなって思うくらいいろんなお話を聞けたので、また2年目どんな方が来てくださるのかすごくワクワクしています。イクさんとの関係性をそのままやっぱり来てくださる方がすごくこう話し終わった後にすごくすっきりしたって言ってくださったりとか、なんか自分のことこうやってこう振り返れてすごい良かったって言ってくださる方が多くて、なんかそういうゲストの方がこう気負わずにこうリラックスして話せるのが、もしかしたらこのシャレクリップの空気感のなんかいいところなのかなと思って、なのでそこは変わらずに、ね、メンバーのイクさんと優しい温かい空気感を作れるように頑張れたらいいなと思います。まあ、今回はゼロワンからで言うと、高橋美也くんと鶴島ノアちゃんの3人が、私入れて3人だったんですけど、まあ、やっぱりこう、同期というか同じ作品で1年間頑張ってきた仲間なので、こうこうやって再会できるのは嬉しいし、それぞれが仕事をしている姿を見るとやっぱり刺激をもらえますね。そうですね、これからも毎週日曜日10時からおしゃれクリップ、そして毎週水曜日はお昼、昼なんですに、ね、させてもらっています。あとは隔週で NHK の高校講座にも時事総合で出させていただいてます。その他にも雑誌モアにもさせていただいているので、いろいろとチェックしていただけたら嬉しいなと思います。これからも応援よろしくお願いします。バイバーイ。